皆様こんばんは。始まりました週刊プロ野球。いや男の声ばっかりだな。男子高校なのかここは。大丈夫です。男子高校ここんとこ男ばっかりです。ですということでございまして、今週も、男小作熱苦しく始まりました、はい、週刊プロ野球。はい、この番組はもうその名の通り野球について思いっきり語る番組です。イエーイ。はい、バチコイバチコイバチコイ閉まっていこうぜ。何のノリですか。何のノリですか。だいぶ週刊草野球だから間違いない。だいぶなんか3次会ぐらいのノリになってますよ。酒持ってこい。大丈夫ですか。ということでね、あ、じゃあさ、まあ、閉まっていきましょうかね。はい、はい、本日 MC 務めさせていただきますのは、今回で3回目出演、阪神タイガース大好き大ファン、ハイボーです。よろしくお願いします。よー、日本一。いやー、まあ、ね、盛り上げですからね。どうなることやら、はい、さあ、それではですね、本日出演される方、それぞれ自己紹介をお願いします。まず、はい、先週、間違えして。どうしました、はい、大丈夫です、大丈夫です。 MC じゃなくても最初から冒頭を投げるという、さすがですね。ちょっと噛んじゃった。はい、昔のライオンズ大好き田中です。よろしくお願いします。お願いします。今週も絶望を感じてます。西武ライオンズ大好き板倉徹です。お願いします。お願いします。お風呂場で椅子に座ってて転んで股関節が痛い人造です。お願いします。寒いな。大丈夫です。みんななんかそういう一言ネタ持ってるんですか。すごいな。はい、加藤放送局長でございます。よろしくお願いします。お願いします。今日はこのメンバーで男こさく熱苦しくお送りしたいと思います。最後までお付き合いくださいませ。さっさてですね、ちょっと俺気になってるんですけれど、はい、一人だけユニフォームが違うなと。お、え、誰が、ね、最近ね、毎週ユニフォームを着用してこう、ね、気合い入れてこう、出演してる。みんなね、YouTube ね、に流さなくても出演してるんですけど、はい、ね、ハイボーさん一人だけセリーグじゃないですか。本当だ、本当だ。いやいや、みんなパリーグのユニフォーム着てるのに。おかしい、おかしい。俺やっぱ自分の推しはそこはこだわらないとなと思いますね。加藤放送局長が日本ハムで、田中さんがロッテ、板倉さんがイーグルス、楽天イーグルス、いや、セーブ。あ、あれあれあれ、青いけど、青いけど、青いけど、今日代表戦あるから間違えちゃった。サッカーのユニフォームね、サッカーの番組間違えてます。人造さん、明日の 夜12時からの放送ですね。明日12時サッカー番組、はい、12時12時に行ってください。寝るな。寝るよ、寝る。いや、さっき生放送でやってましたね。サッカー番組の番宣をね、たまたまね。おー、まあ、そうですか。そこに行ってもらえればっていうね。遺跡ですか。スポーツ時代を変えるんですよ。今日で最終回の人造さんということで。どうもありがとうございます。違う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 来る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 よ来るよ。何ですか、 FA とかしないですか、サッカー番組に。来るよ来る来る来る。大丈夫ですか。大丈夫大丈夫。戦力外通告もないですからね。サッカーのユニフォームを着てるだけでこんなにいじられる。いやいやいや、いじって欲しかったですよね。まあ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 ね、ね、まあそれをね、期待してね。必死なボケですよね。必死のボケで誰も拾わなかったから。もうね、突っ込みなかったらどうしようと思う。こんだけ突っ込まれたらもう本望ですよね。そう、もうね、はい、今日はもう帰ってもいいな。一人退場するみたいですよね。レッドカード、あ、レッドカードはサッカーになっちゃいますね。レッドカード退場ですね。次の方が使用禁止になっちゃいますけど。はい、ということでございまして、これ、はい、野球の番組でございます。プロ野球ですからね。プロ野球ね。あ、でもね、穏やかで良かったですね。なんか、ね、阪神巨人みたいに ね、野球サッカーみたいな ね、熱い戦いにならなくてよかったな。ね、昔からね、ライバル関係にありましたからね、野球とサッカー。ね、うん、ね、熱い人は熱いからね。野球、プロ野球か J リーグかの、ね、ね、一時期ありましたよね。サッカー好きなんですか、皆さんは。日本ワールドカップ見るぐらいですか、ね。浅く広くなんで、はい、どのスポーツも結構、うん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 、好きです。まあ野球がこうグッと濃いですけど、うん、あとも野球1位のまあ他ね、いろいろもうサッカーから相撲から、うん、何から何までチェックしますね。人造さん結構好きなんですか、持ってるってことは。僕は別にそんなに、まあ、なんでしょうね、そう、自分がプレーしてるのは野球なだけであって、あ、はい、別に見るのは割とあると思いますけど、まあ、ね、まあ、でもやっぱり野球がね、あね、まあ、プレイするだけあって、うん、プレイするだけ。これどこで手に入れたんですか。あ、これはね、拾ったんですか。いや、
いやもうだいぶ前なんですけど、友達の結婚式の二次会で当たったっていう、二次会でサッカーが当たったすごいよね。そうよりによってサッカーの当たっちゃった。そう別に買いに行ったわけじゃない、ま、そ, うそれ今も持ってたってそんな物持ちがいい。あ、なんか入ってる、ゆるい感じなんですね。そう、あ、青いの入ってるなと思ってよりによって野球の番組でそれ作るでも日本代表だからまだね、幅が広いですけどね。どっかの球団とかだとね、かなり偏りますからね、そこは結構大変かもしれないですね。まあ、埼玉だとどうなんですか、レッズとかアルディーナとか、ね、まあ、そうですね、ね、ちょっとチーム数多すぎません、はい、まあ多いですよね、サッカーはね。サッカーさらに J1、J2 とかあといろいろあるんですか。野球の2軍なんか入れ替え制とかあったら面白くないですか。あ、昔 ね、大昔は武士軍団と入れ替え時代があるか。あ、時代がね、これはこれ分かんない人多すぎるか。強かったですよね、強かった武士軍団の方が強いんじゃないかみたいなね。青木の阪神に勝った。ああね、そう、ポップコーンとか言いましたね。ポップコーン勝負しようね、入れらっきょとかね。あ、あの草野球で戦ったことありますけど、あの井出らっきょ早かったです、やっぱり。あ、そうなんですね。盗塁してきましたやっぱり。足が、ね、早いですよね。浜田さんでも今日は黄色いユニフォーム着れてよかったですね。そうですね、先週負けちゃったからね。木村さんが着てたから俺いいですけど、それの呪いかな。今週先週半身ちょっと不調だったなっていう。はい、入り振り返りますか、ね、振り返りましょう。皆さんにとって先週1週間はどうだったでしょうか。僕は思い出したくないですね、はい、でもあれですよね、2勝4敗なんですよね、阪神は。そうですね、うん、負け越してしまったなっていう、そこちょっと残念なところで。そんな時もありますよ、ありますよね、田中さん、ね、負け越したぐらいなんですか。負け越したぐらいなんですか。でも今日負け越したから木村さん来ないんでしょ。あ、そうか。負け越すんじゃない。調子悪いと木村さんが休むっていう、ね、木村さんは先週 MC やって、ね、やり逃げみたいな感じで ね、どうですか、その阪神的には、なんかあのハイボーさん的にはなんか注目の試合とかって。そうですね、やっぱりあのまず昨日に関してはもう、まあ、スマホで見た時点で負けてたから全く見なかったんですけど、巨人2チャン戦見てて必死に2チャンも応援してましたからね。なるほど、続けて2チャンを感じた。なるほどね。で、一昨日ですかね、土曜日は、うんうん、まあ、勝ってたんですよ、伊藤が投げてて、はい、ただ、捕まったんですよ、途中。うん、1点取られ、最後回に逆転ツーラン打たれた時点でもテレビ消しましたからね。なるほど。で、その前の金曜日は素晴らしかったと思いますね。バウンディが本当にいいピッチングしてくれて、やっぱり驚いたのは9回に藤波がリリーフで上がってきたというところですよね。あの瞬間甲子園が沸きまして、でその時解説していた、あ、元阪神なんか医者みたいな野口さんだったんですよ、うん、やっぱクローザーの条件としてストレートで空振りを取れる、それだって、うんうんうん、やっぱ野口さんがかつて受けた藤川球児のことを思い浮かべたんじゃないかと思うんですけれど、うんうん、藤波も見事ストレート156とかそのぐらい出して空振り取ってたんですよ、あのソフトバンクスの。だからクローザーとしてもやっていけるんじゃないのかなって思って、藤浪にちょっと見出した金曜日ぐらいですね、うん、よく嬉しかった、どう日がちょっと暗くなっちゃったなっていう。まあでもね、あれ日曜9回佐藤ホームラン打ちませんでしたっけ。そうですね、あれはなかなかね、意思報える感じ、すげえなーってね、これなんか新記録らしいですね、その新人があの交流戦で打ったホームラン打った。あ、へえ。それまではあの当時長野がジャイアンツ時代に叩き出した4本が記録だったんですけど、それを上回りましたね、佐藤。もうまだまだ先ありますよね、これ。まだ何試合もあるよね、これすごい記録が出そうですね。15本ですもんね、もう佐藤ね、岡本と今並びましたね、まあ、1位はヤクルトの村上、村上ね、はい、僕は村上ホームラン王で押してますからね。あ、私は佐藤ホームラン王で押してるんで、開幕前に、はい、開幕前に今1位2位ですからね。そうそうそう、村上が1位、17本かな、佐藤が15本、いいっすよね、面構えがいいですからね、村上は。意外とこうベイスターズのオースティンとか、うん、外とかが結構ペースが上がってきてるんで、こうごぼう抜きする可能性もありますね。ベイスターズすごいですね、いやすごいですね、中日ベースと DeNA ベイスターズは、5位6位っていう、その、ね、交流戦始まる前は下位の方だったんですけど、交流戦の中ではね、見事1位、同率1位ですか今、すごいですね、すごいね、全く予想が
ねえ、うん、なんか散々田中さんはね、池田さんとバカにしてた気がしますけど、応援ですか？池田監督を応援してた、応援してた、本当ですか？頑張って、番長頑張れ、なんかオリックスの次ぐらいにディスってた気がしますけど、でもその2球で今調子いいですね、調子いい、調子いいですね、交流戦、うん、ライオンズがね、ちょっと全然ダメだから。何見てるんですか？逆にソフトバンクが今ですね、すごいカンニング10位、あいいっすね、ソフトバンクはなんか今年はね、どうしたんだろうと思いましたね、ソフトバンクそのままいけるんじゃないかなと予想してたんですけど、毎年ね、調子悪くても、はい、交流戦で、どんなにチーム状態どん底でも交流戦で勝ち出すっていうソフトバンクのジンクスだったんですけど、今年でも研究してる、さすがになんか巨人がね、2年連続で4連敗日本シリーズでして、なんか各球団ちょっとソフトバンクには負けらんないって感じ、今まではなんか別にソフトバンクだからってこうねローテーション当ててきたりとかエース当ててきたりとかしないかったですけど、なんか各球団すごいソフトバンクについてセリーグも研究 してきてるんじゃないかなっていう、うん、ふうに思いましたね。だからちょっとねチーム状態がプラスでそれで悪いのでソフトバンク、なんでちょっと苦戦してるのかな、まあ、主力にね怪我がありますしね、千賀投手とかね、まあ、かなりねセリーグのチームが、セリーグは弱い、パリーグが強いっていうので叩かれてきてますからね、ここでちょっと一矢報いてというかね、意地を見せてるところでしょうかね今年はね、それがまさか DeNA がトップに届いてるとは思わなかったですね、まさかですよ ね4勝1分け1敗かな、はい、この先週か、うん、ね、すごいですよね、で、まあ実はあれ、私じゃあちょっと私の1週間の、はい、印象に残ったというかね、はい、今日イーグルスの楽天イーグルスのね、はいはい、私アンチイーグルスなんですけど、アンチじゃないですか、すみません、本当すみません、アンチ、まあ、アンチでもないんですよ、ちょっとね西武の選手がいっぱい取られちゃってるんで、ちょっと悲しいなっていうね、ちょっと悔しいなっていうね、ちょっとまあライバルみたいなもんですね、ちょっと負けなるべく負けたくないみたいなね、応援してる方としてはなんですけど、まあ、1位は DeNA 中日なんですけど、まあ、3位の楽天なんですね、はい、今週5勝1敗で一番勝ってるんですよ、先週ですね、先週ヤクルトに2勝1敗、広島に3連勝3立てでしたって言いましたが、大丈夫か広島、今、まあ、最下位ですからね広島、はい、本当にね最下位、まあね、西武が B2 なんですけどねはい、でまあ、試合としては6月4日ですね、はい、楽天 と、はい、広島ですね、はい、この時に、和久井投手が投げて、和久井大瀬良だったんで、はい、エース同士だったんで、うん、点数取られないかなと思ったんですけど、はい、12対5っていうなんか、はい、ボコボコの試合になって、まあ、5点取られたんですけど和久井が勝って、はい、見事に、これで、通算150勝和久井投手、記念すべきメモリアルですね、150勝で30セーブした人がね、これで8人目かな、はい、なんでかなりね、和久井投手なんか、まあ、いい選手のね、なんていうのかな、殿堂入りじゃないですけどね、そういう感じでなんかね、和久井投手いい感じだなっていうのと、で次の日がね、マー君投げたんですよね、でね、防御率 2.77 なんですよ、だけどなかなかなんだろうね、なかなか勝てない、援護点に恵まれ、結構楽天って打ってるんですけど、ね、マークの時だけはなぜかなかなか打ってくれないっていう悲しい事態になって、で、まあ、この日も3点取られて、はい、3点しか取られてないんですけど、はい、でも負けててで、まあ、ただ安楽にピッチャーが変わったら逆転して、勝ち投手安楽になってマークには負けが消えたんですけど、で勝つ、でその次の日はまたね、あれ早川投手、局長いなくなっちゃった、局長一押しの早川投手7勝ですよね、はい、勝ち頭から今パリーグでね、トップのね勝ち数を上げてますけど、まあ早川投手が投げて、ただ6回でピンチ、ずっと5回までね無失点でいい投手続けてたんですけど、6回で2点取られてピンチのところで安楽に交代して、そこで抑えて、広島の、まあ、反撃を断って、これで広島に3連勝という感じでね、
ええ、今年今週はイーグルスのね、はい、あの1週間でしたね、はい、イーグルス今パリーグ今首位に踊り回ってましたからね、外枠に2ゲーム差つけて、はい、そうなんですよ、なんでね、まあ今週はね気分がもう僕は今週はにわかイーグルスファンということで気分がいいです。なんか、はい、勝ってるチームの方にすぐ流れてくみたいな、流れてくだって僕基本的に一番勝ってるあのチームのことしか喋りませんから子供みたいじゃないですか、勝ってるチームが好きみたいな。僕はあの局長に学びました優勝するチームを応援するっていう、ね、局長に私学びました、強い人の味方みたいな、はい、はいはいっていう感じです、はい、お時間ありがとうございました。いやいや本当に楽天はこの勢いどこまで行くのか、阪神もこれから戦いますからね、今。あ、そうですね、あの、そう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 、3連戦ね、日ハムと戦った後、楽天ぜひ頑張ってください。ちょっと怖くなってきましたね。来週は楽天ファンじゃないんで、はい、ぜひ頑張ってください。俺これからもここでユニフォーム通り阪神ファンですけどね、はい、まあ、でもやっぱり早川佐藤対決がとうとう見られるのかなっていう。あ、そうですね、そういうのもねいいですよね、まあ、交流戦ならではっていうかね、まあ、新人王に一番近い2人ですもんね。そうですよね、うん、この争いはちょっと注目ですね、うん、ね、それは面白いですよね。なんか他はないですか、田中さんとかはね。私はやっぱり先週、うん、あの西武巨人のね、はい、あの試合注目してますって先週ちょっと話をしたんですけど、はい、で特に6月3日の先週も話した内海の登板試合、ああね、で宇都宮実際出てきて投げました、うん、はい、でそこに出てきたのが住谷、はい、なんかね最近ずっと控えてたんですけど、そこで出てきて、なんと住谷がホームラン宇都宮ですと、ね、ツーランね、うん、で宇都宮がね勝てないかなって、その12球団全部からの勝利を、うん、っていうようなところに期待して見てたんですけど、うん、結局この日宇都宮2回で2回で降りちゃったんですよね。で、代打かな、かなんか出されて、うんうん、3回に代打出されて、うんうん、2回までっていうね、ね、うん、感じでしたね。で、ね、負けてたんですけど、結局、ね、その後、ね、あの森が打ったりなんなりで試合としては引き分けで宇都宮に勝敗はつかなかったんですけど、うんうん、まあ、ちょっと宇都宮頑張ってほしかったなっていうのと、これどうすか、どうすか、宇都宮って実は2軍で防御率ナンバーワンなんですよ、うん、あ、2軍でだからちゃんと結果を出して、はい、結果を出して上がってきたんですね、うんうん、で宇都宮ってめちゃめちゃ緊張症のイメージなんですよ。なんか、うん、あのなんか眠れなくて、あの巨人の若手時代はなんか友達一緒になんていうの、友達と一緒に寝てたみたいな、じゃないとなんか満足に眠れないみたいな、なんか話があった気がするんですよ、はいはい、なんでね久しぶりじゃないですか宇都宮も、ね、だからちょっとね緊張してこの結果が出なかったのかなっていうふうに思って、もう一回個人的には宇都宮にチャンスをね上げたいなってね思うんですよ。まあ正直ニールがそろそろ帰ってくるんで、あの濃厚接触者でね隔離されてるんですけど、ちなみにニールの話もしたいな、まあいやどんどん話が逸れていくんだけど、まあとりあえず宇都宮はそういう感じでもう一回見たい、個人的には見たいなっていうね。でニールなんですけど素晴らしいですね、だから濃厚接触者になってしまって、はい、広島で濃厚接触者、ね、あの源田 の、はい、あのコロナが発覚して、陽性が、ね、発覚して、はいはい、でニールはあの濃厚接触者ということで、何人か、うんうん、はい、でそうすると広島に残らないといけないんですね、あ、うん、広島で隔離されちゃうんですよ。ね、だけどもうそんな、はい、こんなとこ、ね、こんな狭い、ね、狭くて知らない土地 で外も出られないと、それは嫌だからって自宅に帰りたいと、あ、でそうしたら、帰れるんですね、コロナ専用のタクシーがあるから、それに乗って帰れるんです、なんか40時間ぐらいかかったみたいなことを、かいくらかかったんだ、あ、なんかめちゃめちゃかかった、特別料金っぽくて、なんか十何万とか書いてあった気がするんだけど、20万近くかかったようなことを、なんかスポーツ新聞かなんかに書かれてたような気がする、ね、でもニール真面目だからやっぱりね、あのそういったホテルとかだとトレーニングって全然持ってきてないじゃないですか、多分遠征先って、あの、ね、球場のも使えるしジムとかも使えるしみたいな感じで、で、自宅に帰ればねそれなりにトレーニング器具があるから、だからまあ帰りたかったのかなっていうのもね、うん、あるんで、ちょっとねニールは復活で、前回いい
投球したんで、うんうんうん、ちょっとねこれでコロナで投げられなくて残念だなと思うので復活した時ね、うんうん、ちょっと源田とともに復活した時に、うん、西武の ね、うん、反撃ののろしがね、火が消えてなければ始まるみたいなね、はい、あの交流戦、11位ですから今のね、ハイボーさんが阪神でがっかりしてるとか言っても西武もちゃんとそうそうちゃんと西武も1勝2敗で同じですから、はい、1勝2敗2分けで勝率3割3分3厘です。本当は今週もこの2試合、はい、2試合負けてる2つは勝てたんですか、はい、あいや2試合1試合は無理じゃない。だって、うん、1試合はほら、うん、高橋光成が、うん、あ雨の中でボコボコに打たれて10対1で負けたっていう試合なんで、コウコルドになったね。そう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 なんで、うん、そうだからまあこの試合はちょっと難しかったかなって思うんですけど、うんうん、そうまあ特にね昨日はねヤクルトの昨日はね、うん、勝ったよね。昨日勝ちだったよね。昨日勝ちでした。うん、まあ正直言ってただ。ねその前の唯一今週勝った試合もう9回逆転してるんで、中村同点ホームラン、うん、山川逆転ツーラン、はいはいはい、ウーネンティンがダメ押しのホームランで、うんうんね9回逆転、あと巨人戦の1戦目3戦目の、ねうん、引き分けも森のホームランとかで、はい、9回に追いついたりしてるんで、今週はちょっと、まあ、しょうがないかなって気も僕的にはするんですけど、頑張った頑張った頑張った、うん、頑張ったけど最後の試合だけは勝った、勝ったね勝ったね、2勝1敗と1勝2敗は全然違うんだな。ちょっとね、投げる方と打つ方とちょっと噛み合いがね、なんか悪くなってる感じがしますよね。打線ね、当たってきたのにね、これがっちり噛み合うようになればね、確実に勝っていけるんですけどね。そうですね、皆さんちょっといいですか、はい、お知らせがあるんですけども、はいはい、実はですね、はい、先ほどまで流れてなかったっていうね、え改めて今流れてます、はい、よろしくお願いします。今から始まるみたいな感じですからね。そうなんですよ、実はですね9時から始まってると思ってですね始めてたんですけど、はいはい、ちょっとトラブルで、はい、ただですねこれちゃんと録音されてますので、はい、ぜひ前半のね、はい、話素晴らしい話ね、驚愕の驚きの情報驚きの情報、はい、宝くじ情報も含めて満載だったということで、はい、これはもう YouTube の方で、はいはい、田中さんが責任持ってやりますから、はい、編集しますからね出た出た、まあ、今からでもね、まあ40分ありますから、改めてじゃあ、最初からタイトルコールからいきますかね、はい、さんの方で、はい、はいはい、週刊プロ野球はい、さっきより元気だ始まりました、始まり始まりエンジンかかったからね、はい、どうも皆様こんばんは、どうも、何も知らずに20分話してました、これから40分お付き合いください、ハイボーです、阪神ファンです、今日 MC やります、はい、今日も素敵な仲間たちが来てくださいます、自己紹介改めてはい、ライオンズ、昔のライオンズ大好き田中健二です、よろしくお願いします、お願いします、はい、いやでもなんか面白かったよねはい、今の西武ライオンズも大好きです、板倉徹です、お願いします、これまたお尻をお風呂場で打った話しなくちゃいけないな大丈夫です、ちゃんと再放送、大丈夫ですか、はいはい、股関節が痛い人造です、みんなが楽しそうに話してる中、実はつながってないなってこの中で気まずいなと思ってた、加藤補佐局長です、よろしくお願いします、局長頼みますよ、いやちょっと気まずかったで楽しそうに話してたんで、そこはもうほっとこうかなみたいな、まあチンプレーということでございます、ほら結構ほら自分が慌ただしくこう動いてたの分かってましたよね、なんかねなんか止まってんじゃないかなとか思いました、いや全く思ってませんでした私さすが板倉さん、はい、いや俺もちらちら見たら何が、まあ、じゃあ改めていきましょうか、はいはいはい、改めてユニフォームの話からしますユニフォームはね もういいんじゃないの、ね、長いいいんじゃないそれ正直長いんでもういいやいやいいですよ、はいはい、じゃあまあ1週間を振り返って1週間のまあこの20分をまず振り返りましたけれど、じゃあもうこれはまあもう YouTube を見てまあまあ知っていただくといたしまして、うんうん、じゃあですねちょっとまあ行きたい次の話題行きたいんですけれども、うん、6月9日、はい、5月の月間 MVP が、うん、なんと発表されますよね、はいはい、さあ誰が当たるのかをちょっと予想していただきたいなと思います、
はい、月間 MVP ですね、はい、MVP5 月のね5月です。5月に、まあ、打撃と投手部門セパ両リーグの投手部門打撃部門を予想すると。なるほど。ちなみに前回3、4月分はあのセリーグは投手はジャイアンツの高橋、はい、で打者が広島の菊池、うん、そしてパリーグが、投手が楽天の涌井、うん、そして打者が、まあ、野手部門が、千葉ロッテマリーンズの、まあ、マディ、うんうんうん、パリーグは完璧だったな見事に当てたな当たってましたね、うん、楽天だからね。そっか、ちゃんとね今日楽天のユニフォーム着てるんですよ、うんうん、なんでね、ちゃんと涌井を当てるって素晴らしい、素晴らしかった、素晴らしい、ちょっとね、はい、今週も楽天かな、ね、はい、今月は早川どうですかね。早川ね、そうちょっと積極的にいっちゃいますけど、じゃあパリーグの投手部門早川ね、今 7勝ですもんね、7勝、はい、ちょっとそろそろ負けそうな気もするけど、でも、ね、うん、なんか見てるとすごく、ね、安定していい、うん、5月負けてないですね、うん、今なんか6連勝してるらしいですね、早川先発したから、投資部門は早川、うん、このままね、勢いでね、バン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 いっちゃうんじゃないかな。田中さんも僕も早川でした。おっと、おじゃあ私違う人いきますね。お西武ライオンズの平投手、ああはいはい、29試合連続無失点っていうパリーグ記録を作ってるんで、はい、で5月も12試合1点も取られてないんですよ、12試合投げて、で多分セリーグで一番いいのが福投手、中日の福投手で10試合投げて1点も取られてないっていうのが一番良い感じなので、いや多分 12試合で全部完璧に投げ抑え切ってるので、平投手結構僕的には押せるんじゃないかな。早川投手確か3勝かなんかだった5月は気がするんですよね。なんでね、そんな4勝5勝って圧倒的っていうほどではない気がするんでね、うんうんうん、まあ、個人的には平投手をしたいなって思ってるんです。はい、西武ライオンズファンとしては、ね、そうですね、はい、そうか、はい、あの板倉さん以外はみんな早川、局長はどうですか、急にすいません、あの退出しました、ね、いろいろ大丈夫ですか、大丈夫ですか、放送されてますか、これ、これは放送されてますよ、されてます、大丈夫ですか、はい、よかったよかった、大丈夫です、大丈夫です、MVP の話ですよね。あの今パリーグの、ね、投手部門が、投手部門早川でいいと思います。はい、みんな早川だ、早川がすごいのはあの結構点取られても、うん、ちょうどそれを上回るぐらいの点を取るんですよ、楽天が、うん、でいいピッチングした時もちょうどそのちょっと上の点を取るんですよね、うん、で 1,2 点ちょっと上ぐらいのところで行くので、ちょうど勝ち投手になる確率が高いんですよね。うん、この間もだってあの7勝目の時も5点取られてたと思うんですよね、うん、それが7対5だったんで2点ちょうど上だったんで、結果的にですね、だいたい5点取られれば負けなんですよ、うんうん、なのにあのヒーローインタビューかなんかやってたので、でまあね、でも勝ったんでってことだと思うんで、だからすごい僕はね運がいいと思うんですよ、ついてるんですよ、うん、新人の中で、なんかね、でこういうの結構ね、こう月っていうか、まあ、麻雀とかでもね、こう月を呼ぶとか、まあ、あるんですけど、うん、このままね行くんじゃないかなっていうところはありますよね。涌井もだから最初の月間 MVP の時は、まあ、いいピッチングだったんですけど、まあ、そういうところも若干あったと思うんですよね、うん、だから勝ってる投手は運がいいんですけど、うん、オリックスの山本とかは逆いってんですよ、1点で抑えといて打線がゼロだからいいピッチングしててもつかないとかいるじゃないですか、山本とか4勝5敗とか逆に負け越しとか、ね、してるぐらいだったかなっていう記憶があるんですけど、楽天だとマークもね、そうっす、で2勝3敗がね、なかなかね、防御率ね、切られた、さっき放送できなかったので言ってたんですけど、防御率2.77なので、はい、僕のね、これ、はい、ドミスですね、レーダーを上げ忘れたっていうかなり生放送でやっちゃいけないことで僕がね、やっちゃったんですけど、まあそういうことで、はい、はい、そう思います、早川だと思います、はい、はい、なるほど、はい、では板倉さん以外全員パリーグピッチャー部門は早川が取ると、いやー平取るぞ、まあ、6月9日が今週あさって水曜日に全てが分かるという、うん、はい、さっさで、まあ、パリーグ、まあ、投手は決まらないです、今度野手行ってみましょうか、はいはい、じゃあまず僕からですけど、はい、これ、ま、今月またマーティンを取るんじゃないかと思うんですよ、お、はい、連続で、まあ、この間の、まあ、阪神の話になってしまいますけれど、うん、
まあ岩崎からホームラン打ちましたからね、はい、やっぱり、うん、打つべきところで打ってる人なんですから、やっぱり今ホームランランキングもトップですからね、うんまあうんまあ、今月も行くんじゃないかなって僕は思いました、うん、皆さんはいかがでしょうか、誰が、あ、じゃあ私行っていいですか、吉田正尚、あーそうね、5月3割8分2厘、ホームラン6本、打点24、ダントツだと思います、うん、もうちょっとね、調べちゃいました、5月の成績結構、すごいですね、まあ、ね、チームがでも5月あんまり勝ってないんで、ちょっとね、はい、そこ、まあ、ロッテの方が正直5月なのはね、うん、この1週間ちょっと6月入ってからあまり良くないですけど、うん、5月の段階ではまあまあ良かったので、うん、なんでマーティンっていうのもあるけど、でもまあ、うん、成績だけ考えたら吉田正尚じゃないかなって僕は思いました、うんうん、私も吉田正尚かなっていう予想でしたね、乗っちゃいましたね、もう頑張って調べてきたんです今週は、うん、先に言うか言わないかの、そうそう、後から言うといかにも真似したか出ちゃうってね、じゃあもうセリーグ頑張る、はい、まあ、まあ、でもそうですよね、私もやっぱり吉田正尚、あれ、今度俺だけ乗ってるんですけど、乗ってますね、吉田正尚が乗ってるんですけど、乗ってるんですね、僕ね、レアードかな、あ、レアード、結構ホームラン結構打ってるんじゃない、8本、9本ぐらい、うん、はい、打点も結構すごいので、うん、マーティンよりはレアードの方かなっていう、なんか5月はなんかレアードの方がなんか打ってるイメージがありますよね、なんか俺がやられるところを見たからそんな印象に残ってたんですかね、いやでもそういう目線も面白いと思います、ね、やっぱね、うんうん、こういうなんか、ね、悔しいけどナイスバッティングだったから、分かります分かります、めちゃめちゃね、じゃあ皆さん、板倉さん、人造さん、田中さんが吉田正尚、うん、で局長がレアード、じゃあ僕がマーティンということで、はい、あとはピッチャーはほとんど早川で板倉さんだけ、はい、平ですね、平ですね、平ですね、はい、パリーグは、はい、じゃあセリーグに行ってみましょうか、はい、どうですか、まずこれ投手部門から誰が取るか、はい、田中さんから行ってみましょうか、セリーグはですね、ちょっとあんま調べてないんですけど、はい、印象だけで、うん、ピッチャーですよね、はい、ピッチャーは中日の柳、あ、同じ、おっ、おっ、乗っかったけど俺も自然に柳だなって、うん、なんかいろんなスポーツニュース見てて、うん、柳がいいぞっていう声をなんかすごい印象が8割ぐらいなんだけど、うん、ロッテ防御率1位ですしね、ロッテ戦でもなんか9回1失点完封やりました、カップやりましたからね、カップ、あ、そっかそっかそっか、え、でも8回くらいじゃん、あ、この間、このいつでしたっけ、この間、この間か、なるほどな、そっかそっか、5月があれですね、完封はなかったんですよね、3戦2勝で、うん、はい、確か、うん、そうそうそう、なんで完封ないけど、すごいですよね、柳投手、うん、2勝負けなしで、うん、ね、回も7回、7回、8回って投げてるんで、うん、すごいやっぱり先発としてね、めちゃくちゃ役目を果たしてる、ちゃんと試合作ってます、ね、絶好調っていう感じでね、柳投手、素晴らしいですよね。まあ、私は中日、最近ずっと推してるんですけど、なんでせっかくなんで、私の一押しの中継ぎの福投手、はい、福投手さっき言ったんですけど10試合投げて1点も取られてないんですよ、中継ぎとして、はい、いや素晴らしい中継ぎだなって先週私話したんですけど、本当すいません、去年最優秀中継ぎ賞でしたね素晴らしくて当たり前じゃないかみたいなね知ってる人はね、セリーグ知ってる人はお前何言ってんだっていう話で、知らないにも程があるよっていう話だったんですけど、はい、福投手はね、今シーズンも素晴らしくて、ただですね、私が取り上げたら先週6月入ったらツーランホームラン打たれてしまうというね、なんか取り上げるとダメなジンクスはまだ続いてるなって、ちょっとね、なんかいろんな悶々とした感じですけど、まあ私はちょっと柳投手じゃなくて福投手をしてみようかなと、はい、思います。はい、なんか抑えのピッチャーを結構注目してますね、パ・リーグでもタイラーだったりとか、
いやちょっとひねくれてるだけです。いやちょっと本命じゃないとこ今日は行こうかなって、前回がちょっと本当に本命で勝負したんで、はい、うん、今回はちょっと本命じゃなくてちょっと外した、はい、あちょっとあここついてくるかみたいなところをこう、ね、視聴者のねちょっと詳しい方とかね、はいはいはい、うん、そういうところにちょっと、タッチしたいなと思って行ってみました。はい、はい、で人造さんはいかがでしょうか。サンチェスどうですかね。ジャイアンツ、ジャイアンツサンチェスが 3勝、うん、してるかな、うん、こう確か3勝ぐらい勝ってると思うんですよね、うんうん、その辺でちょっと私はサンチェスあんまりちょっと注目して見てないんですけど、サンチェスと意外といけるんじゃないかな。防御率も確か2点台だったはず、うん、あ、5月の成績ですね、うん、で2点台だったはずで、で意外とそのヤクルトか小川が関東完封やってるからちょっとその辺と迷ったんですけど、あ小川いいっすよね、確かに、確かにちょっとそことどうかなってのは思ったんだけど、まあ、ちょっとちなみに防御率いっていいですか。はい、4点台です。サンチェス。あれ？3勝してます。3勝してます。3勝してるけど4点、あ、じゃあ小川にしようかな。小川にしようか。小川、はい。小川でお願いします。はい、小川で、はい、ヤクルト。なかなかヤクルトもね。投手がなね、うん、バッターはね、ね、まあ、MVP 候補いっぱいいるけどね、投手でなかなか ね、こういうのいないからいいですね、たまにって言ったらあれですけど、頑張ってる投手を押すのは、うんね、そうか、4点台だったか。局長はどうですか、セリーグ投手。あ、僕ですか、はい、そうですね、桑田とかどうですかね。マスターリーグですか。すいません、あのこういうボケをたまにはした方がいいかなと思いまして、はいはい、野球あるあるネタですね、はい、じゃなくてですね、僕も柳だと思ったんですけど、まあ、かぶっちゃうとあれなんで、最近あんまあれなんだろう、そうですね、栗林とかまだあれですか、 無得点って続いてるんですか。あ、分からんさ、もう広島はコロナがあったから試合数も少ないから、はいはいはい、あんまり個人的に注目をしていなかった、はいはいはい、注目してないってかわいそうじゃないですか。いやだってもう3連敗しちゃうんですもん、楽天に。あ、そうですね、だから登板機会が少ないんですよ。あ、なるほど。あの抑えなんで栗林は結局、まあ、平なんかもそうなんですけど、はいはい、負け試合が多くなってくると抑えの投手ってなかなか登板する機会がないじゃないですか、はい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 、なんで今年ね、広島もねかなり下位にぐっと沈んでるような形なので、はい、まあ、5位っていう形なのでちょっとね、栗林投げる機会がないんじゃないかなと思うんですけど、うん、調べてないです、ただ。でも防御率まだ 0.5、おまだ1点も取られてない、じゃあ栗林でいきましょう、僕。お、栗林、はい、じゃあ僕と田中さんが柳で、板倉さんが福投手、うん、で二条さんはサンチェスではなくて小川、はい、そして局長の、まあ、後から変えた感じですけどね、二条さんの場合はね。じゃあ野手はどうですかね。はい、じゃあまた田中さんから行ってみましょうか。野手はですね、ヤクルトの村上、村上が今ホームラントップ、ホームラントップ、はい、なるほど、ヤクルトね、やっぱね、うん、いいっすよね、出塁率もトップらしいですよ。あ、そう、出塁率ですか。いいですよね、まあ、打たれましたね、打たれましたね。あ、セーブファンが、うん、ちょっとでもね、交流戦不調だったんですよね、村上は、うん、阪神ファンに怒られました、村上起こしやがってって、うん、僕友達の LINE、うん、来ました。そうそう、今佐藤が時間待ってますからね、うんうんうん、はい、じゃあ僕はですね、はい、その佐藤を押したいと思います。あ、よかった、うん、やっぱりあの、まあ、板倉さんと田中さんにはちょっと申し訳ないですけど、いやいやいや、そう、はい、ね、一試合、はい、まあ、だってしかもあの新人記録打ち出しますからね、交流戦ホームラン長野を抜いて今5本打って、うん、でこれからどんどん打っていくでしょうから、いやそれを願ってたので、その意味も込めて佐藤を推したいです僕は、うんうん、いや佐藤いいと思いますよ、うんうん、はいはい、板倉さんいかがでしょうか。私はあ、いや、ま、佐藤じゃないかなとも思うんですけど、はい、でも数字的には岡本ジャイアンツ、2割7分9厘ですけど、ホームラン9本打ってるんですよ、9本、佐藤6本なんですけど、9本打ってる、打点20、うん、これ結構ね、
本当にね互角だと個人的には思います。佐藤と、岡本結構成績的にはどっちに転んでもおかしくないなっていうぐらい、うん、結構白昼してる、うんうん、と思います。なんで、うん、僕はジャイアンツの、うん、岡本せっかくだからね、タイガースの、ね、ライバル球団であるね、はい、巨人のね岡本を押しちゃおうかなと、はい、火種をこうどんどんね、くべていって、もうセリーグのことだからどうでもいいやと思ってね、はい、くべていこうかなと、くべてこう勝手に帰ろうかなと、はい、さあ佐藤村上岡本を解きましたけど、じゃあ人数差いかがでしょうか、はい、村上って言おうとしてたんですよそしたら言われちゃったんで、はい、岡本にしようと思ったんで岡本痛くないのかですそしたらまた岡本言われちゃったんで、あの岡本にしますもうない他にやっぱおかやっぱ打ってるホームランの数がね、そうですね、全然やっぱり多いんで、ね、9本は多いですよね、うんうん、いよいよ来たかっていう、ね、うん、そんな感じがしますね、うんうんうん、はい、局長はいかがでしょうか、はい、岡本にしようと思ったんですよ、はい、そう言われちゃったんで、村上にしようと思ったんですよね、うん、そしたら言われちゃったんで、うん、近本ですね。近本は、まあ、結構打率も良くて、ホームランの、まあ、1本は、ね、打ってるんで、他のところと被らないようにっていうところで気を使っての近本ですねどうなんですか、盗塁とかは結構してるんですか。してますね。あ、はい、ね、盗塁王、うん、2年連続盗塁王でしたっけ近本は、うん、ね、だからそういう足も魅力でいいですよね、うん、もらえるんじゃないのかなと思うんですよ。うちとしては近本でも嬉しいんですけどね、外れても、まあ、近本は阪神から立つみたいな感じで、うん、外れたら罰ゲームですよ。えそんな大本命を挙げといてね、罰ゲームは決まってんですよ、あの丸坊主っていうのがねリスクしかない。うちの番組はリスクしかありませんけど、でも何ももらえないんですよね。そうですね、いいことはない、いいことはない、まあ、たくさん当たったらひょっとしたらユニフォーム買ってもらえるかもしれない。なるほど、はい、じゃあ、さあ、ね、明後日いよいよそれが発表されるということで、はい、どうなることやら、そして来週、はい、みんなのヘアスタイルもどうなることやらということになります、はい、みんな坊主全員外れちゃった怖いわね、え、ねえ、な YouTube で流すのかな、断髪式を。そこだけは動画になります。いや、それからラジオで放送しましょうか。え、今やってますみたいな、ジュイーンってマリカの音だけで、ね、やだ。ではさてさて、もう一つなんですけれども、うん、はい、いよいよ来月オールスターがありますね、はい、じゃあメットライフとあと楽天生命で、うん、でもあのファン投票の受付も始まったんですけれど、はい、6月7日発表の中間結果なんですけど、ちょっと、まあ、ここちょっと発表させていただきますけれど、うん、セリーグの先発部門で1位が森下ですね、カープの。おー、3万8052票取りましたね。2位がちなみに柳です。あ、サインが青柳。柳2位なんだ、うん、で、まあ、で中継ぎ部門なんですけど、1位が阪神の岩崎、5,691。で、抑え、結構もらってますね。で、抑えは、これも阪神のスアレス。2位は栗林ですね、カープ。で、キャッチャーが1位が梅野、うん、それでタイガースが阪神ばっかりね、うん、まあ、阪神ね、強いからやっぱり強いチームから ね、うん、ね、選ばれるってね、うん、しかも人気球団だし、阪神が優勝した時もこんな感じだったかなっていう。これはね、阪神の組織票ですか。まあ、掘り下げていくとそうなるかなと思いますね。だってファーストだって、ファースト部門も1位マルテですからね、阪神の。ただね、セカンドは違いますよ。セカンドは1位、ヤクルトの山田ですね。うん、まあね、あ、まあね。え、サードは？サードは村上です。あ、ヤクルト、ヤクルト、そこはヤクルト取るんだ。はい、うんうん。じゃあジャイアンツ岡本入らないんだ。そうですね、ちなみに岡本は3位です。岡本で3位だとね、結構厳しいですね。佐藤が2位なの？佐藤、ちなみに外野で出てるの？あ、佐藤は外野です。あ、外野なんだ。ちなみに外野部門1位が佐藤です、うん、すごい、134,817票。でも、まあ、見たい、まあ、見たい、ね、見たい、見たい、ね、あ、で、2位が、あの外部も2位が鈴木誠也ですね、うん、はいはい、近本、サンズ、ネビと続きますからね。巨人はいないの？
いいんですよ、それが。おー、言わせないですけど、ショートはちなみに阪神の中野です。あ、へえ、まあ怪我してるからね、坂本とね、坂本とね。うん、坂本怪我してなきゃ、ね、うん、多分坂本の方が行ったんじゃないかな、うん、そこはさすがにと思うけど。そうですよね。でちょっとパリーグに行きたいんですけれど、はい、1位は、バファローズの宮城ですかね。ピッチャー。ピッチャー。へぇ、へぇ、へぇ、そう。涌井でもマー君でもなく。あ、マー君2位です。え、何それ、組織票、うん、それこそオリックスのなんか、ね、そう、ごめんなさい、ね、本当に、うん、ね、宮城県民が全員入れたらそうですよ、ね、なるほど、ね、東北ちなみに涌井9位ですね。あの、同じね、地元球団の楽天ではなく、ね、宮城に入れたと、なんかじゃないんだ。あ、本当、そうなんですよ。あ、それは、まあ、宮城素晴らしい投手だけど、なんかさすがに涌井とか来るかなって ね、うん、まあ、注目されてから来るかなと思ったんですけどね、久々に。まあ、勝っててない、勝てればね、まあ、ね、勝ってればね。でですね、中継ぎ部門なんですけど、パリーグ、うん、1位が平ですね、ライオンで。あ、まあ、そう、まあまあそうだね、そこはね、うんうんうん、そして抑えが、イーグルス、楽天イーグルスで松井。あ、まあ、そうですね、まあ、ていうか、まあ、あの、まあ、抑え壊滅してますから、パ・リーグ本当、あのソフトバンクも森ダメだし、うんうん、西武も増田がダメだし、あのオリックスも、あの増田かがピリッとしないっていう感じなんで、ファイターズの杉浦がちょっと、まあ、なんとか出してるかな。あ、ファイターズもね、うん、いまいちなんでね、そうそうそう、結構失敗してます、どの球団も。うん、なんで松井はその中でもね、やっぱり、まあ、そうだね、もう抑えとしてね、うん、すごいですよね、うん、じゃあ結構取ってますからね、102,811票、うん、2位のマリンズの増田が23,350票、8万くらい、約8万くらい差つけてますから、ね、でキャッチャーなんですけど、1位がライオンズの森ですね、うん、森友、まあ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 、そこはね、うん、今調子も良くなってきましたしね、うん、ここら辺ちょっとライオンズファン嬉しいですよ、ファースト部門が1位山川ですからね、まあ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 、個人的な実力はね、結構やっぱ強いですからね、西武ライオンズ、うん、で、そうなんです、で、セカンドが元ライオンズの浅村ですからね、はー、まあ、イーグルス、ね、まあまあがなくなりましたね。あーに変わりました。やっぱ嫌なもんなんですか？え、いや、そんなことないですよ。あの、うん、西武ラウンズ以外で打ってくれれば。本当に、まあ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 。西武ラウンズは打ってほしくないですけど、うん、西武以外で打つ分には全然、あの、ぜひね、出た人も活躍してほしいなって心から思ってますけど。っていうか、涌井だったら本当に西武尽くしでしたね。ね、うん。はい、サードいきます。サードはやっぱり中村拓也、おかわり君です。おかわり君は何だろう、松田を2位のソフトバンクの松田を抑えて、まあ、松田調子悪いからな、ブレーキだからな。ショートは、ショートは源田です。源田行きましたね。鉄板。あ、なんか西武、ね、なんか5位にいるチームとは思えないなんかね、オールスターで選ばれ方 ね、 ちょっと安心並み、ね、オールスターで結構選ばれてますね、うん、それぞれレギュラーメンバーは、ね、ちょっと外野も野手陣は魅力的な、ね、選手多いからね。で、外野手がですね、やっぱり1位がソフトバンクの柳田ですね、124,145票、で、2位がバファローズの吉田、まあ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 、で、3位がロッテのマーティン、あー、なるほど、マーティンで、ここからやっぱ、まあ、ソフトバンク、栗林、マリーンズ、荻野とどんどん続いていきますね、ライオンズの若林は7位ですね。若林怪我したんで、まあ、はい、乗せてね、どうなるかですよね、はい、で、指名打者なんですけれど、1位がマリーンズのレアードですね、はい、62,172票で、2位がライオンズの栗山、はいはいはい、へー、結果になってますね、現時点の中間発表、へー、ほとんど西武と阪神でね、西武と阪神、何なんだろう ね、じゃあ西武対阪神でやればいいじゃんって久しぶりの日本シリーズあの時の日本一ですね、阪神タイガースのねバースかけ岡田っていう ね、7戦目まで行ったかな、うん、いい勝負でしたね、あれも。なるほどね、はい、久々に見れるのかなみたいな、今年のオールスターでは、ね、ちょうどメットライフで戦いますからね、うん、あ、
そうなんですね。そうですよね。そっか、うん、誰か行くんですか、見に。行きたい、行きたいけど ね。あれチケットどうなんですかね。どうなんですか ね。局長チケットラジオ川越で出しますか、じゃあ。あ、なんか取材とか称して行けないんですか。いいですね、取材行きたいですよね。逆にバックネット裏で取材しっていうことでね。今年のオールスターに関してやっぱ注目してるところとかありますかね。やっぱりちょっとこの対決見たいなとか。どう、僕ね、ぶっちゃけた話をするとね、やっぱ交流戦が出るようになってから、はい、オールスターってちょっとね、うん、薄れたんだよね。なんか今まで昔って交流戦ってなかった頃はやっぱり本当に日本シリーズかオールスター、まあ、オープン戦もあるけど、うん、でしかし、なかなか戦わないじゃないですか、確かに、ね、だからそういう意味で、しかもオールスターってね、各チームの4番だったりとかエースとかが出てきたりして本当に花があってっていう、でその頃はなかなかね、パリーグなんて全然テレビ中継とかもないようなジャイアンツのね、巨人のセリーグばっかりっていう時代だったんで、そうすごい花があってね、っていうイメージですけど、なんか交流戦があってからちょっとね、少し薄れてたんですけど、それは今日僕も感じましたね。こう調べてて、 MVP 調べてて、この1週間どうだったかなって見てた後に、最後オールスターだと思って、オールスターか、なんかちょっとこう交流戦の方のイメージが強くて、そこでもう世界やってるから、はい、やっぱ同じようにちょっとオールスター新鮮味がちょっとなくなっちゃったってあれだけど、セパで戦うこの新鮮味がすごいパリーグファンとしてはオールスターすごい良かったので、ちょっとその辺のあれは感じましたね、やっぱり。そうですね、まあ6月オールスターになって、ちょうどその1ヶ月後がオールスターなんですけど、ついこの間まで戦ってたよなみたいな、やっぱそういうイメージなんですかね、あとはね、なんかワクワクする対決とかね、誰と誰が対決したら面白いかなみたいなのがね、例えばね、まあ、よく言ってますけど、藤浪と森、西武の森捕手とかがね、ね、かつてね、大阪桐蔭のコンビだったのが対決したら面白いかなとか、そういうのとかね、そういうワクワクするような対決とか、そういうワクワクするようなクリーンナップとかいうのがね、なんかあったらきっと面白いなと思うんですけどね、その辺がどうですか、ハイボーさん的になんか注目、この辺注目するといいよみたいなのありますか。そうです、ね、ぜひちょっと冷めてきた僕と田中さんにこうちょっとね、オールスターに冷めてきた僕らにやっぱ何ですかね、やっぱりゴールデンルーキー同士の対決が見たいなと思ってたんですけど、早川佐藤、ただそれは今度の交流戦でもうすでに見られちゃうのかなみたいなそうなんですよね。ね、オールスターっていわば仮になんか勝ち抜きとか、 なんかお祭りじゃないですか、だからあまりなんか普段のリーグ戦と違ってその勝ち抜きをそこまで気にしてない、ちょっとそういうところもあるんですよ、これ、前の話なんですけれど、かつてまだ藤川球児が現役だった頃出て、打者が西武ライオンズカブレラだったんですよ、もう俺はストレートを投げずぞみたいなニヤニヤしながら球種見せて、カブレラもニヤリとして、で実際に投げてカブレラを打てなかったっていう空振り、本物のなんかリーグ戦はそんなこと絶対やらないじゃないですか、わざわざ球種をばらすようなことを、なんかそういうちょっとお祭り的なものは見れるのがまたオールスターの面白いところなのかなっていう、ちょっとお遊びって言ったらあれですけれ ど、ね、ちょっとエンターテインメント的 な、ね、まあ、エンターテインメントの野球ですかね。エンターテインメントといえば局長、はい、球種で思い出したんです、江川すぐると掛布、はいはいはい、江川すぐるってこう、江川さんって江川としてこう1回振りかぶるとストレートで2回振りかぶるとカーブっていう、あ、それがもう癖っていうか、もうバラすっていう、はいはい、だから掛布とかと対戦するときは、まあ、わざとなんすかある程度カウントを揃えるんですって、いきなり1球で終わらせるとあれだから、ワン、なんですか、ワンエンツーとかでカウントを揃えて、じゃあここで行くよって言って1回振りかぶってストレートで掛布と勝負するっていうようなことを、だからそういう何ですか、エンターテインメントっていうんですか、野球ファンも知ってると、ね、面白いですよね、そういうのがね、やっぱりこう交流戦があることによって、やっぱオールスターの価値は、ね、下がってると思う、でもう対戦しちゃってるから、すでに、僕的には経験対決ですよ、それはやっぱりこうね、巨人に行きたかった清原が、なんと桑田が行くっていう、これが、ね、またすごいこと で、で西武行って、まあ、日本シリーズも、ね、やっぱすごいんですけど、まあ、手っ取り早く見れるのはオールスターで、やっぱり両方ともね、エースと4番ですから対決してね、そう清原がホームラン、ね、
放り込んだ時とか、うん、そういうのはちょっと印象的ですよね、うん、それが交流戦で打っても感動はあんまりちょっと薄れるんですよね、うん、オールスターって夢の祭典じゃないですか、うん、そこでこうやるっていうのはね、うん、すごいな、うん、あと新庄がねあのホームスティールとかね、うん、あ普段やんねやっぱペナントレースでやったら野村監督に怒られるんですよね、オールスターだからそういうことをやって本当に成功させてしまうって思ってるなっていう、そういうのもあのやっぱね醍醐味かなっていう、っていうところがやっぱ昔とね今の今も面白いんですけど、なおさらねやっぱ昔は昔のここでしか見れない、あとエナツでしたっけ9連続三振をしたって伝説、そうそうそう、それをこうやるかやらないかってこう挑むんで、で大体8連続まで行ったりするんですよね、もう江川ですね、江川が8連続三振ね、9個目がいけないみたいな、ね、大石も当てに行くなよみたいなね、あれ当てに行くなよみたいな、まあ、あと江夏とかはね、なんかキャッチャーフライとか取るなみたいなことを、うん、三振取りたいから、これキャッチャーフライ取っちゃったらあのね、アウトになっちゃうから9連続三振にならないからとかね、なんかいろいろとそういうわがままが許されるっていうのかな、選手のね、そういうのも面白いかもしれないですね、うん、今度もうあれじゃないですか、こうなったら、うん、もうチームをもう全部シャッフルして選ばれた人の中でこう監督同士でなんかトリッピーみたいなじゃんけんしてさ、あもう同じチーム同士、よくあの中井くんとかがね、うん、あのオフシーズンにドラフトみたいなやってるんじゃないですか、うんうん、あれで戦うって監督がねこう選んで、そうそうそう、選んで、そうするとね、西武の平と森の対決とか、あ同じチーム同士の対決とかはね、うん、確かに、ね、普段見れない、うん、逆にもう日米合算してメジャー OK みたいなね、これできたらね、まず大谷がありますよね、大谷が二刀流なんでほぼ終わりますよねね、大谷だってメジャーでもファン投票今1位、結構ね、いいみたいなね、オールスター出るきっとね、うん、このまま見たら確実に出るでしょうね、ピッチャーとして野手としてもどっちでも出るんですかね、これは一応出られるみたいな話ですよ、うん、だいくんじゃないですか、DH 部門でしたっけ、うん、だったかな、なんかであれしてね、うんうん、まあ、あと両方やってほしいけどね、うん、まあ、個人的にはあとねホームラン競争とかね、あ大谷投手もね、はい、やってましたけど、うん、そういうのもね楽しみです ね、うんうん、こうね佐藤くんが多分出てくるんじゃないかなってね、うん、ホームラン、もう注目です ね、 ねどれぐらいですか、村上もなんか負けないだろうみたいな、うん、3人ぐらい出るのかな、うん、今最近はね、すごい楽しみですね、ヒートしてますからね、うんうん、それをね多分パリーグからは山川とかね、あ、うん、吉田正尚とかが出てきて、あ、まあレアードとか出てくるかもしれないですけど、それでね、うん、俺もホームラン競争は今年結構ロマンがあるかなと ね、 ね、個人的に思ったりするんです、うん、はい、いやもうなんかもう月間 MVP オールスター、あーまだまだ楽しいことがなんかワクワクしてきましたね、はい、ということでございまして、お時間が来てしまいましたがね、はい、本当楽しい感とあったりますけれども、今日はいろいろあったなという、うんうん、まずね最初の20分は皆さん楽しんでましたけど全く流れてないっていうことだったんで、はい、本当に申し訳ございませんでしたと、まあ、YouTube をご覧になってください、 YouTube で、 YouTube でどんな20分間か、はい、この人たち放送されてるのに本当楽しそうに話してるなっていうのが聞きますんでね、はい、ぜひぜひ、はい、ご覧になってくださいね、はい、ということでございます、皆さん言い残したことはございませんね、まあ、言い残したことといえば、まあ高梨投手が相変わらず頑張ってるなっていうのと、はい、あと太田健吾選手2軍に押しましたけど、まあ5打数5安打とか結構ガツガツ打ってて、あの2割台だったのは3割台乗せてて、この調子だとまた1軍に上がってこれるんじゃないかなっていう、川越出身のね高梨投手と太田選手ちょっと頑張ってほしいなって思ってます、はい、今後期待でございます、それではあとね1分30秒ぐらいですけども、うんうん、これからちょっと夏に向けて高校野球がね、はい、始まってきて、今年はどうなんですか、甲子園あるんですかね、あるよ、やるでしょうね、判定がありましたからね、やるでしょうね、先発あったから、うん、そういうということでですね、まあ、僕的には、はい、週刊高校野球、いや週刊高校野球になっちゃう、いや毎日かな高校野球はね、はい、熱戦がそう埼玉大会から始まりますから、はい、まあ、何分の枠になるか分かんないですけど、はい、そこもちょっと報告していきたいなと思います。おー、楽しみ。別枠で
別枠ですね。別枠で別枠ですね。なんでこれから忙しくなりますよ。野球のシーズンですから。確かに皆さん球場に取材に行ってもらいましょう。おいいっすね。楽しみですね。そう行きたいですよね。球場取材入れんのかな。だって結構ね野球番組ねいろいろ持ってる方多いんですけど、野球のねあの番組やりたいのって聞いたら結構ねやりたいっていう方多かったんで、皆さんもね番組やってる方とか多いんですよね、でねあの普通に話した時に野球いいなとか、あなんかあのね木村さんとかって確か野球番組やってましたよねって知ってるのにそんな感じでね言ってこうやりたいってことだったんで、ぜひぜひみたいな感じで、みんなね野球大好きなんでありがたいですね。ということであと何秒です。今日はどうもありがとうございました。皆さん来週も聞いてくださいね。プロ野球万歳。ありがとうございました。